はい、どうも皆さんこんにちは。監督ラボの監督です。目線はどこだ、ここは、ここ、ここ、はい、というわけで監督ラボの家、紹介していきたいと思います。引っ越しがあと2週間に迫りました。というわけでまずこちらが玄関でございますね。こんな感じでございます。アート引っ越しセンターの段ボールがちょっといろいろと積まれているのですが、カメラを切り替えます。こちらです。残念な点としてはですね、ここの段差がねないのがちょっと残念かなと思うんですけども、でここから、誰がいるのみたいな感じで見ることができます。鏡です。もう全身鏡です。こちらですね、こんな感じで顔のコンディションだったり服装なんかを、見ることができる、めちゃくちゃいい鏡ですね。でここ今ちょっと部屋ぐちゃぐちゃなので、ちょっと一応まあ見せますか。はい、あーいっぱいありますね。引っ越しが迫ってるのね。完全物置化しております。箱ですね、箱物を全部しまっております。そしてこちら売るものをとりあえずちょっと詰め込んでおります。でこちらカメラ機材ですね、全部ここにまとめております。でこちら圧力鍋だな。ここでやっと靴が置いてあります。これはあれですね、ディフューザーですね。で一番下に、三脚が 1,2,3,4 4つもあんのかよ。はい、ここが玄関でございます。あ、で今ちなみにこちらウォーターサーバーの水が2つ置いております。はい、でこれ結構気に入ってるんですけども、ちょっとオシャンティーなカーペットですね。結構安かったんだよね。でここが、トイレでございます。ここ換気扇でもね、ほぼほぼ使ってないね。というわけでトイレです。上にはトイレットペーパーと消臭スプレーと、これめっちゃ便利です。まあティッシュ系ですね。この手ぬぐいも白、はい、もう全体的にも白でございます。でなんでこれ茶色なのかっていうと、最初白持ってたんですけど結構汚れて、確かセットで買ったので茶色です。でこちらもまあクリーム色ですね。これも新しく買いたいなと思ってます。はい、そしてこちら、自主映画コーナーですね。はい、もしもライバーが魔法を使えたらという万能の力を授かる、しかしそれは。そしてこちら監督作ワンライフラインのポスターを貼っております。そしてここ、はい、カレンダーもう絶対必需品、年始のですミスドの福袋、毎回これ貼っております。そしてなんといってもね、この壁紙がねいい感じなんですよね。はい、というわけでやっぱトイレ空間ね、オシャンティーにしたいなと思っております。はい、であとここめっちゃいいのが、このトイレ自動テントなんですよ、ライトが。あとちなみにここもね、玄関も自動テントです。自動テントは助かります。はい、でそしてここです、ドアです。はい、はい、で上に帽子があります。モニターフォン、はい、こちら一人暮らし絶対必需品です。集金とか勧誘とかも全部ね録画も見れたりとか。でここで、ライトですね、今のライトですね、ちょっと先に見せますね。はい、消えます、つきます。でこれね、残念な点としてはこうしてもう一回つけると2つになります。そして真ん中の2つ、そして全部というですね、まあでももうめんどくさいで、もう全部もうフルで4つつけてます。はい、そしてこちらに行きまして、物語シリーズ漫画版ですね、推しの忍ぶ。というわけでこちらですね、メルカリかどっかで買いましたね。こちらでございます。キッチンでございます。いやー、このさ赤い冷蔵庫、前の家の時に自分のカラーがワインレッドかなっていう、まあ、ヒーローの赤的な感じで揃えようかなと思ったんですけども、今完全にめちゃくちゃこいつ浮いてます。これと、まあ、あといろいろやったりとか、買うものはここに毎回書いてます。そしてアイリス大山、確かこれ引っ越した時に買ったで、確か監督ラボでも本当に初期の動画ですね、3分ぐらいの。そしてポット、もう結構基盤なんで買いたいな。そして今の弁当ですね、水筒、はい、ビールサーバー、あとこれコーヒーのかき混ぜ棒ですね。でここに輪ゴムと、これなんて言うんだっけ、あれ、あと手ぬぐいがあります。はい、こちらも動画で出しましたね、コーヒーサーバー、はい、めちゃくちゃ便利で、多分6000円7000円ぐらいで作れるコーヒーで、じゃあおすすめでございます。はい、そしてこちら Amazon、 あ、これも動画で作ったね、エコーかな。であとここで適当になんか鉄器を置いております、ね、そしてこちらゴミ箱と、まああと水ですね、これも確か前の家から持ってきたのかな、まあ特にこだわりないです。でここの辺に袋だったりナイロン袋系とかカメラの袋とか、これはミストですね、ミストの福袋のやつでもらったやつをとりあえず入れております。そしてこちら、はい、これも動画で出しました、日立の炊飯器、めちゃくちゃおすすめでございます。はい、これも確か前の家から持ってきたね、とりあえず一応使ってます。ただね、この赤と緑、もう色が個性が強すぎる、もうできれば白にしたい、個人的にかなり気に入っております。はい、こんなちょっと汚いんですけども、中身はちょっと、あ、ちょっと汚いかな、ちょっと汚いかな、はい、とりあえずなんかいっぱい入れてます。ここはもうゴミ袋とか入れてます。まあこの辺も綺麗にしたいですね。はい、でレンジフード、フィルター貼ってないんでここめっちゃ汚いです。あ、でもこれも全然使ってないんだよな、ライトつけよう。はい、こんな感じです。ち
ょっとこの辺汚いんでちょっと見せないんですよ。グリルですね。また魚やるので、でここで、神様の作り方だっけ、いやなんか違うかな、なんだっけ、なんかそんな感じのアニメですね。でこれ、はい、案件動画でいただきましたビッグディチャー時計です。ちょっと回ってみましょう。はい、というわけでこちらでございます。これはもう電池式のコンセントがつかないやつで、もうめちゃくちゃ大活躍しております。そしてこちら、ドトールの福袋ですね。今コーヒー豆も入っております。暗くて見ないね。とりあえず引っ越し前にこれ全部飲み切りたいと思います。ワンピース、メトス、おすすめです。セブンイレブンのティッシュってすごいシンプルでめちゃくちゃいいんで、これはもうちょっと高くてもこういうなんかもう真っ白なティッシュを揃えたくなってしまう監督でございます。というわけで、計量です。これ水切りのやつですね。キュキュッと。まな板はこれ最近100均で買いました。多分これめちゃくちゃ便利です。セリアかな、これが確かニトリかな。折り曲がるやつで野菜とか入れます。ただでも結構もう年数、あ、これもあれ動画で撮りましたね。これ新調したいなと思っております。この辺もまあささっとねごちゃごちゃしすぎなんで、できればもう汁で統一したいね。はい、で端コーナー、まあ、この辺もね新規はもっと綺麗にしていきたいなと思っております。でここに米と、まあ、あんま使わないものがザバッと、ザバッとってなんだよ。絶対こうやってねもう賞味期限切れてんだよね。穀物とか賞味期限は2024年10月、あ、まだ大丈夫か、危ね。とりあえずこのワインとかこれいつ買ったんだよ、もうこれ3、4年あるぞ、やばいな。こちらニトリのやつです。まあ結構これ年数経てんでボロいので、新居は新しいの買っていきたいなと思っております。はい、キッチンの前に行くとここが風呂場になっております。ここもさらっと行きたいと思います。で、はい、シャンドルでございます。こちら顔拭くやつ、とりあえずなんか一番上に置いております。こんな感じでございます。このね、水のさ、このさパッキンさ、カビ生えてんだよな。これ次回はなんとかテープっていうのを貼って対策していきたいなと思っております。とりあえず100均のなんかあれくるっと反転します。はい、ちょっと洗濯物失礼します。ここに一応まあ立てかけるやつがあるので、はい、めちゃくちゃ勉強でございます。ここもですね、動画で撮りました洗濯機ですね。アクアの洗濯機でございます。3万円ぐらいで買える洗濯機です。出たよ、自分でも分かんないんだけど、なんで俺これピンク買ったんだ。多分あのさっきの冷蔵庫に合わせたんだけども、未だに分からない謎です。顔を拭くときにタオルを使わないで、この使い捨てのやつを使っております。これもなんかいつかね動画で紹介していきたいなって、もうめちゃくちゃおすすめな商品となっております。はい、でここの風呂場もまあさらっと、まあ、ちょっとここもねカビているのでちょっとあまり見せたくないのですが、はい、というわけでこちら風呂場でございます。ここにネットと水切りネットありつつの、はい、こんな感じでございます。ちなみにこちらはですね、多分中身入れ替えてますね。カビ切れがね、ちょっと引っ越す前にここら辺きれいにしていきたいなと思っております。はい、でお風呂ですね。はい、監督はもうお風呂入らない派なんで、あ、シャワーはシャワーですよ、風呂は入りますけども、シャワー派なんで、多分何年かやで4年ぐらい住んでて、この風呂にちゃんと使ったのは10回ないかなと、そのくらいです。これで換気扇っていうのが感じです。はいはい、じゃじゃん、ここフィギュアケース、もう引っ越しするのでかなりで狭まってるのですが、こんな感じでフィギュア飾っております。というわけで、こコロコロとほうきですね。これはフィギュアケースの棚の部分ですね。片付けているので何もない状態です。これはね引っ越し後に持っていきたいと思います。でこの真ん中のをなんか売って、でこいつを持っていきたいなと思っております。これはなんだ、あ、これそうだ、もういらないものを売るためにもパッケージ化してんだ。で、この辺はですね、もう掃除グッズですね。今後使うものをちょっと揃えております。いやすごいなこれ。ちなみに今もう自分が持ってるフィギュアはもうこの2つの棚全部にもうギッチギリに今詰め込んでおります。このライトがあるので開きづらいんだよなこれな。確かこれ裏技があって、これがあって、ここにもう物理的にね。はい、というわけでこちらはね、まあ、ワンピースのキャラクターいいんですけども、まあ、鬼滅コーナーでございます。この中で一番のお気に入りはマコモですね。続きましてこちら、ちょっとごちゃごちゃしておりますが、まあ、この中で言うとこの金尾は多分一回も紹介してないかな。 Amazon でもう半額以下でね新品で売っておりましたので買わせていただきました。続きましてこちら森林地帯ですね。もうギッチギチになってても、何が何だかわからないんですけども、このレムとラム、めちゃくちゃおすすめでございます。というかもう今公開しているところはもう全部もう大好きなキャラクターですね。確か動画で239体持ってたんですけども、今多分60体前後にもう絞りましたね。もうこの辺はもう全部ね、もう3体同じやつがいますね、はい、このヤマトは結構新しめに購入しましたね。で続きましてワンピース軍団でございます。これだけアイドルマスターかな、リペイントのロジャー、いやかっこいいね、もう絶対売れませんね。こんな感じです。で最後の棚でございます。でここに関しては簡単に開きます。あ、でも硬いね、はい、
というわけでこちらでございます。おお、いやいいね。やっぱヤマト3万2万ぐらい、この中で一番高いフィギュアですね。そして、いや名前出てこない、なんだっけ、あれってかルフィないじゃん。ルフィない。この手の上にルフィが乗ってるはずなんですけども、ルフィ落ちちゃ、あ、いました、落ちてる。 OK ですね。というわけでかっこいいエースとレムラムセットでございます。このゾーンめちゃくちゃ気に入ってます。ワンピースがちょっと2つこっちとこっちいいんですけども、リゼロコーナーでございます。とても気に入ってます。で最後、魔女のたびたびのイレーナさん、はい、誕生日で自分で買いました。そしてビースト、まあ、あとレムの決定版フィギュアでございますね。で下には百均の草を敷いております。あ、こっちも敷いてますね。こんな感じで、フィギュア棚紹介でした。やっぱね、フィギュア棚はね、棚でね、このテープライトをつけることなんてかなり映えますので、おすすめでございます。一番再生された地下ペットボトル、モリボードは牢屋でございます。ほっこりかぶってる、こういったお掃除、こちらがもうね、結構これ高かった。